俺は春彦。42歳の平凡なサラリーマンであり、嫁と二人の娘がいる一家の大黒柱でもある。嫁の香織は家事全般が得意で、よく娘たちにも料理や掃除を教えているんだけど、その姿を見ると、俺は付き合った頃のことを思い出して、少し面白い気持ちになる。今でこそ、家事は完璧です、みたいな顔で済ましている香織だけど、昔は全くそんなことはなかったんだから。俺と香織は、高校2年の時に初めて同じクラスになった。高校時代の俺も、平凡で特に目立たない男だった。香織は俺と違って、テストの点は毎回学年トップ。本人もそのことに対しては自信満々で強気な性格だった。だけど、なんというか言動がちょっと抜けてる感じで、クラスメイトともお互いにいじったりいじられたりする仲のいい関係を築いていた。ある日の調理実習でのこと。お米は洗剤で洗っちゃダメ!と女子が怒っているのが聞こえてきて、誰がそんな面白いことをしたのかと見てみると、怒られていたのは香織だった。香織はその後は洗い物担当にさせられていて、包丁や火は一切扱わせてもらえなかったらしい。班の他の女子のおかげで料理自体は美味しくできたらしいけど、香織は終始納得いかないという感じで文句を言っていた。ちょっと間違えただけじゃない。それなのに、あれもダメ、これもダメって、ひどいじゃないの。香織の友達は慣れたもので、適当に流していたけど、俺の班の男が香織を茶化し始めた。米も研げないとか、女としてないよな。将来誰ももらってくれないぞ。料理が大好きな男を捕まえるからいいのよ。そんな男がいたとしても、香織なんかお断りだよな。なあ、春彦。いや、なんで俺に聞くんだよ。だってお前、めっちゃ料理上手じゃん。春彦が?料理上手?香織は鋭い目つきで、俺の方を睨んでいる。知らないのかよ。春彦は毎日自分で弁当作ってきてんだぞ。それじゃあ、春彦、あんたは私に料理を教えなさい。え?俺?ということがあった次の日曜日、香織は両手にスーパーの袋を下げて俺の家にやってきた。学校でしつこく料理を教えなさいと迫られて、しぶしぶ承諾したけど、まさか本当に来るとは。適当に上がってくれ。今親いないから。え?ん?どうかしたか?なんでもないわよ。それよりも、さっさとキッチンに案内してくれる?はいはい。俺はとりあえず香織を台所に案内した。やけに大荷物だけど、何を買ってきたんだよ。カレー作るとか言ってなかったか?そうよ。ちゃんと調べて買ってきたんだから、間違ってるはずないわ。香織は自信満々だったけど、俺は不安でしかなかった。カレーの定番の材料は大体決まってるし、間違えようがないと思うんだけど。台所の机でスーパーの袋の中身を見て、予想よりも事態は深刻だったことが分かった。香織、かぼちゃなんか買ってどうするんだ。かぼちゃカレーだってあるでしょ。それはあるけど、量の問題だよ。一玉も買ってきてどうすんだ。香織が持ってきたスーパーの袋には大量の食材が入っていた。定番のじゃがいも、人参、玉ねぎ、肉の他にもかぼちゃ、ナス、ピーマン、トマト、その他いろいろ。カレーの具としてはありえるものばかりだから、調べてきたっていうのは間違ってはいないんだろうけど、問題なのはその量だった。一体何人分作るつもりだったんだよ。大は小を兼ねるって言うでしょ。足りなかったら困るじゃない。と香織は何が悪かったのかわからないという感じで済ましている。
余った食材は春彦の家にあげるから有効活用してちょうだい。それはありがたいけど、はあ、先が思いやられるな。ちょっとため息なんかつかないでよ、縁起悪いわね。香織は持参したエプロンをつけて髪の毛をポニーテールにまとめ始めていた。気合だけは十分だったけど、香織と一緒のカレー作りはいろいろな意味で俺にとって忘れられない出来事になった。まずは野菜の洗い方と包丁の使い方を教えるところから始める必要があった。まだ包丁を持つなよ。左手はこうやって猫の手にして。猫の手？そうだよ、指を曲げて、ああ、親指も曲げないと危ないぞ。こう？違うって、こう。口で言っても全然分かってもらえないから、俺は香りの手を取って猫の手の形に握らせた。これが猫の手だ、分かったか？分かったわ。珍しく香りがおとなしいから不審に思ったけど、すぐ理由が分かった。俺は香りの手を握っていたし、そのために香りの背後にかなり密着する形になっていた。香りは髪の毛をポニーテールにしていたから白いうなじが見えていた。俺は気づいた瞬間、ごめんと言って離れた。あまり近すぎると変態とか言って殴られそうだ。香りがあまりにも危なっかしいから教え方に熱が入ってしまっていたんだけど、気をつけなきゃな。それからも香りは危なっかしくて、一瞬たりとも目が離せないような状況だった。調理実習で同じ班だった子が香りから仕事を奪ったのも納得がいった。料理がうまい下手ではなく、料理について何も知らないと言った方が正確で、次に何をしでかすか全く想像がつかない。俺は香りの隣で野菜を切ったりしていたけど、香りを気にしすぎて自分が手を切りそうだったから諦めて香りの監督に集中した。そのせいで野菜を切るだけでものすごい時間がかかった。ようやく鍋に火をつけると、香りはいきなりコンロの前から離れようとした。おい、鍋から目を離すなって、どうしたんだよ。だって洗い物があるじゃない。料理と洗い物は同時進行でやった方がいいって調理実習の時に言われたわ。初心者が同時にやろうとしても無理だ。今は一つずつ確実にやっていけ。分かったわよ。香りが野菜を炒めている間に洗い物は俺が片付けて、ついでに使い切れなかった野菜を冷蔵庫に入れたり米を研いだりした。香りはその間ずっとヘラで鍋をかき混ぜていた。ただ炒めるだけだからそこまで全力で取り組むようなものでもないんだけど、香りは本当に必死だった。普段は透かしている香りがこんなに必死に鍋をかき回している姿を見るのはなんだかおかしかった。料理中の女性を後ろから見ているのはなんだか新婚みたいだなという考えが浮かんできたけど、すぐ打ち消した。さっき香りに密着したせいか思考がそっち側に行ってしまったけど、香りがそもそも俺と結婚するわけがないし、万が一結婚したとしても料理をするのは俺の方になるだろう。野菜を炒めたら水とカレールーを入れて煮込むだけだ。簡単な工程ばかりだったけど、カレーが完成した時の香りの目の輝きはすごかった。できた、やった、ちゃんと美味しくできたわ。味見をした香りは飛び跳ねて喜びそうなほど盛り上がっていた。けどすぐにらしくないことをしたと気づいたのか、うん、まあ私にしてみればこのくらい当然だけどと言い直した。いつもはムカつく生意気なところも今日は少し可愛く見えた。時計を見るともうすぐ6時になるところだった。もうすぐ母さんも帰ってくると思うし、せっかくだから一緒に食べたいんだけど、いいか？え、お母さんと？うん。それと
帰ってくる前にもう一品作りたい。俺は香りが買ってきてくれたトマトとうちの冷蔵庫にあったレタスを使って簡単にサラダを作った。こんな短い時間で一品作るなんて。別に切って混ぜただけだろ。なんなのよ、本当にすごいじゃないのよ。いい加減俺のこと見直したか。料理だけはね、その他のことは全部私の方が上だわ。はいはい、そうだな。と言ってる間に母さんが帰ってきて、俺たちは3人で食卓を囲んだ。まさか春彦がこんなに可愛い彼女を連れてくるなんて思わなかったわ。母さん、違うって。香りはただのクラスメートで。あら、そうだった、ごめんなさいね。と言って母さんはニヤニヤしている。彼女に間違われて怒ってるんじゃないかと思って香りの方を見てみると、こっちもニヤニヤしていた。本当に何なんだよ、今日の香りはなんだか様子がおかしいぞ。香りはしまいには謙虚な口調で俺の母さんと雑談し始めた。あの、いつも春彦くんがご飯を作ってるんですよね。そうよ、うちは母子家庭で私が働いてるからいろいろ気を使ってくれてね。昔はお弁当くらいは作ってあげたいと思ってたけど、私よりも春彦の料理の方が美味しいから最近は任せっきりよ。春彦くんは本当に料理上手で羨ましいです。私は全然ダメで。大丈夫、料理は気持ちが大事なのよ。やろうって思った時には半分くらい完成してるものなの。母さん、変なこと言って香りを調子に乗せないでくれ。と言ったけど、女性陣の話は盛り上がり始めて俺の意見は流されてしまった。私、もっと料理が上手くなりたいんです。これからも料理を習いに来ていいですか。もちろん、いつでも好きな時に来ていいからね。こんな可愛い子は大歓迎。ありがとうございます。いや、俺の意見は、こんなに可愛い子が頼んでるんだから、あんた料理くらい教えてあげなさい。はい。ということになって、それから香りは時々家に来るようになった。自分でも料理の本を読んだりして勉強しているようで、料理の腕は着実に上達していった。初めて香りが俺の家に来てから5回目の時に、俺はもう香りに教えることがなくなったと思った。香りはもう基本的な包丁の使い方とかはマスターしていたし、レシピは本を読んでる香りの方が詳しくなっていた。本当に上達したな。もう免許皆伝だよ。鍋を煮込んでいる最中でちょっとした時間が空いた時に伝えると、香りは見るからに焦り出した。そんなわけないでしょ、まだ何かあるんじゃないの。料理のレパートリーはもう香りの方が詳しいし、あとは自分で。そんなの嫌よ。香りは突然大声でそう言った。どうしたんだよ急に。だってそれってもう家に来るなってことでしょ。え、まあ家に来る必要もなくなるよな。いや。と香りは全く俺の話を聞かず、いきなり俺の肩を押してきた。俺は押されるまま台所の壁に背中からぶつかって、今でいう壁ドンをされている状態になった。香り、なんでそんなに怒ってるんだよ。怒ってない。どうしたら機嫌直してくれるんだ。これ生きていて言って。え、これからも家に来ていいって言って。来たいのか。あんたはどこまで鈍いのよ。と言って香りは俺をもう一度壁に押し付けてキスをしてきた。俺はさすがにそこで香りが何を言いたかったのか気づいた。いつからかはわからないけど、香りは俺のことが好きで、料理を教わる必要がなくなったら
会いに来る口実がなくなるから焦っていたんだってことに。何かないと家に来にくいのよ。だから何でもいいから教えて。理由って彼女だからってことじゃダメなのか。ダメじゃない。そこでした2回目のキスは本当に長かった。俺も香織も興奮してお互いに求め合った。でも香織の肩越しに火にかけた鍋が吹きこぼれているのを見て俺は正気に戻った。な、鍋ダメ？違う、鍋こぼれてるから。俺は急いでコンロの火を止めに行った。幸い鍋は少しこぼれただけで済んだけど、甘い雰囲気はすっかり台無しになってしまった。でもそれがなんだか面白くて二人で笑った。俺たちはその日から付き合い始めた。それから時間が経ち、高校卒業後俺は就職し、香織は大学に進学した。俺は実家で暮らしながら少しでも母さんを楽させるためにとできるだけ実家に金を入れた。香織も大学には実家から通ってはいたけど、社会人になった俺とはあまりスケジュールが合わなくなってしまった。むしろ俺が働き出した分パートを減らした母さんと時間が合うことが多くて、俺が仕事に行っている間に家に来て掃除洗濯やらの花嫁修行みたいなことを習ってたらしい。俺は香織と結婚するまでそれを知らなかった。確かに時々仕事から帰ったら家に香織がいて、香織が作ってくれた料理が食卓に並んでいることはあったし、そういう日を楽しみにしていたところはあるけど、俺の知らないところで着々と結婚準備が進められていたとは、うちの女性陣には恐れ入った。あの調理実習の時、料理が大好きな男を捕まえると豪語していた香織は、その通りに俺と結婚することになったわけだ。あの時と違うのは、今の香織はちゃんと台所に立っているということ。香織に料理を仕込んだのは俺だけど、香織はとっくに俺よりも料理上手の料理好きになっていて、俺が仕事から帰ったら温かい食卓で迎えてくれるんだ。これが俺たちの馴れ初めだ。